だいま通過してまいりますのは、車力通信施設の皆様によります大松明です。私たちはつがる市において X バンドレーダーを運用しています。レーダー機製造元のレイシアン社の従業員、警備に携わっておりますシネマ社の従業員、施設の指揮に携わっております94放射隊のメンバーの合同チームです。2006年6月よりつがる市へ住んで、今年で3回目の参加になります。本年も参加できることに大変感謝しております。